今年もまたあんたの誕生日が来たわね。誕生日おめでとうなんて私から言われても何とも思わないでしょうけど。もうなんでそんなに嬉しそうなのよ。ほんと素直な性格してるわね。まあそれがあんたのいいところなんでしょうけど。まったく調子が狂うわ。あんたと出会ってからこんなことばっかりよ。でも退屈しないっていう意味では悪くないと思ってるけどね。あんたはいつまでもそのままのあんたでいなさい。私のためにね。